こんにちは。日々パン作りに励むきらめきもちです。今回のテーマはジゴナって何？聞き慣れない言葉で疑問に思っている方も多いかもしれません。そんな道の駅やローカルスーパーなどでたまに見かけるこのジゴナという小麦粉についてパン作りの視点からご紹介してきます。実はジゴナを使うとパンの仕上がりが変わるんです。一般的な小麦粉はふんわり軽いパンになりやすいのに対してジゴナで作るともっちりしっとりとした食感になります。なぜそんな違いが出るのか、それを詳しく見ていきましょう。ジゴナとはその土地で育った小麦をその土地で製粉した粉のことです。単なる国産小麦というだけでなく、地域ごとに気候や土壌の違いが影響を与え、風味や性質が大きく変わるのが特徴です。つまりジゴナにはその土地ならではの個性が詰まっているんです。ジゴナは地域によって風味や仕上がりが変わります。例えば北海道産の小麦は甘みが強くふんわり仕上がりやすいのに対して、九州の小麦は香ばしさがあり噛むほどに味わい深いのが特徴です。このようにジゴナは産地ごとに個性があるためパン作りの幅が広がるんです。一般的な小麦粉はいくつかの品種をブレンドして品質を安定させています。一方ジゴナは単一品種で作られることが多いため、地域ごとの味や特性がダイレクトに出るのが特徴です。またパン作りにおいても普通の小麦粉はふんわり軽く仕上がるのに対し、ジゴナを使うともちもちしっとりとした食感が強調されます。ではなぜこんな違いが生まれるのでしょうか。ジゴナのパンがもっちりする理由の一つがグルテンの違いです。ジゴナは一般的な強力粉に比べてグルテンの形成力が弱いため生地が伸びにくく膨らみにくい特徴があります。でもその分日本人好みの独特の食感になるんです。ジゴナのパンは水分を抱え込みやすいためしっとりとした食感になりやすいのが特徴です。噛みしめるほどに小麦の風味が広がりパンそのものの味を楽しめます。ただしふんわり軽い食感を求める場合はジゴナだけではなく他の小麦粉とブレンドするのもおすすめです。ジゴナは種類によって使い勝手が変わるため購入時にいくつかのポイントを押さえておくと便利です。まず粉の精製度、細かくひかれたものは癖が少なく初心者でも扱いやすいですが、全粒粉に近いものは風味が強くより小麦の味を楽しめます。また石臼引きと一般的なローラー引きでは食感や香りの出方が変わるので用途に合わせて選びましょう。ジゴナを美味しく使うためには保存方法も大切です。湿気を吸いやすいので密閉容器に入れて冷蔵庫や冷凍庫で保存すると品質が長持ちします。また石臼引きのジゴナは香りが強く酸化しやすいため早めに使い切るのがおすすめです。購入時に引き方や保存方法をチェックして最適な状態でパン作りを楽しみましょう。ジゴナはふんわりとした食パンよりもしっかりした噛み応えのあるパンに向いています。特におすすめなのはベーグル、カンパーニュ、そして全粒粉パンです。これらのパンは小麦の風味が強くもっちりした食感が生きるためジゴナの特性を最大限に活かせます。ジゴナでパンを作る際は湯種製法や低温長時間発酵と組み合わせるとより美味しく仕上がります。湯種製法を使うと生地が水分をしっかり抱え込みもっちり感がさらにアップします。また低温でじっくり発酵させることで小麦の風味がしっかり引き出されます。ジゴナはパン作りの新しい選択肢。普通の小麦粉とは違いもっちりしっとりとした食感や小麦本来の風味を楽しめます。あなたもジゴナを使ったパン作りに挑戦してみませんか。ここまでご覧いただきありがとうございました。今回の内容が参考になったらぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。気になるテーマがあればぜひコメントで教えてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。以上、きらめきもちでした。